ですけども、まだまだタイトルということで、ライブ見てくださりありがとうございます。キャンディークロスは普段、福岡県、山口県、広島県を中心に活動しておりまして、日本全国47都道府県でライブをすることを目標に日々活動しております。ただいま23都府県達成しておりますので、気になる方は X 公式 X の方にライブ情報入ってますので、ぜひチェックよろしくお願いします。この後そちらの方で物販になります、CD や写真集の販売を行っておりますので、ぜひ遊びに来てみてください。ここからはちょっと告知なんですけども、今週ですね、今週5月10日は広島県でライブがあります。その次の日5月11日は北九州市リッピングポストさんでライブがありますので、こちら11日リッピングポストさんの方はコラボやスペシャルなステージがありますので、よろしければぜひ見に来ていただけたら嬉しいです。それでは今日はすごい天気が怪しいですけども、皆さんの楽しむ気持ちでぶっ飛ばしていきましょう。きっと晴れますはい、それでは最後まで楽しんでいきましょう。次の曲聴いてください。